はい、皆さんこんにちは、 DJ のウクレレ講座です。今回のウクレレ講座はウクレレソロ弾き方解説ですね。今回の曲はポケット、これ BJ のオリジナル曲なんですけども、まずはどういう曲なのかというところを聞いていただきたいと思います。それでは、いつものように譜面も一緒に表示されますからね、お楽しみください。どうぞ。聞いていただきました、ポケットです。はい、BJ はいつものように親指のアップダウンで弾くんですけども、皆さんはですねお好きな指で弾いていただいていいと思いますと言いながら、親指で弾くのが一番弾きやすいかなという風なアレンジにはなってるかと思うんですけども、それでは弾き方解説の方いきましょう。イントロからいきますね。 C のコード中指で1弦3フレット押さえていただくと、次の Em7弾きやすいかと思います。 Em7 とは書いてますけど、押さえるのは Em ですよね。でそのままこれを人差し指離して1個ずらすと、はい、でここで押さえ替えを行ってください。 Dm7 こうです、はい、3弦が中指、2弦が薬指ですね。でそして解放で3フレット、はい、でこの時も3弦2フレットの音はずっと伸ばしとくようにしてくださいね。 G7 のところも3弦2フレットそのまま伸ばしといていただいても大丈夫ですからね。で16分音符でちょっと早めで、薬指でこうですね。で次が小指になります。はい、この時も2弦3フレット残しといていただいても大丈夫ですからね。で1弦の解放でそのまま薬指で、次 Dm7 は2弦3弦の解放と、で人差し指で、次が中指と薬指。このあとメロディーに入ります。ここで解放弾いて、で指を動かして薬指で3弦5フレット、はい、でその次の段に行きまして、人差し指と中指で、ここ4弦薬指、はい、で解放を弾いて、でその間にこの手を動かして3弦中指の2弦が薬指、はい、こうですね、はい、このまま押さえたままいってください。でここ9分継ぎと止めます。残ってる薬指と小指でツッと止めていただければいいですね。で同じ指のままでいいですからね、はい、これは解放ですね。次 Dm7 こうですね、はい、ここ薬指でいってください。で次の解放をいった時にまた指をこっちに動かして薬指で3弦5フレット、
はい、こうですね。で、先ほどと同じです。はい、ここまで同じですね。で、この後中指で3弦を押さえまして、プリングオフで、ピッキングした右手の指は1弦に乗せて止めます。こういう感じですね。で、このプリングオフの時に下に向かって引き下ろすんですが、同時に2弦の開放を弾いていただいても大丈夫ですから、こういう感じで。はい、で、人差し指、メロディーではありません、間のコードの音ですので、ちょっと音量的に抑えると雰囲気出ると思います。次もコードですね。これ中指でいってください。これもコードです。で、この Am7 の開放を弾いてる間に、次の段の、F、 これが5フレット制覇で弾きますので、こっちへ移動を差しといて5フレット制覇で2弦3弦はい、それでそのまま制覇したまま8フレット7フレットで全部離して開放の2フレットを人差し指。はい、この後なんですけども、2弦が中指で3弦が薬指で弾いていただいて、で次の音の時に人差し指2弦変えて、で次が薬指、こういう感じですね。はい、っていう風に押さえ替えで弾きます。で、解放。で、その後、カタカナのノの字のようなものが書いてあるんですけども、2フレットから3フレットに薬指でスライドしてください。一瞬の間に弾きながら動かす感じでいいです。ではなく、こうですね。で、1フレット人差し指。で、次が、中指で、次にもまたノの字みたいなのがありますよね。これが、薬指で、はい、でそのままこれを1個ずらす。で、次人差し指、こうですね。はい、でこの後また5フレットの制覇に行くんですが、このままなんとなくちょっと音残しのっていう感じで行くといいでしょう。もう一回いきますよ。今の感じですね。はい、じゃあその後いきましょう。こうですね。ここで休符を入れてくださいね、上の段は休符なかったんですけど、ここは休符です。はい、イントロリピートで戻ります。こういう感じで、はい、でまたサビに行きます。で、ここからエンディングです。イントロと一緒ですね。ここからリッド、ハンマリングとプリングを使って、はい、でハーモニクス、はい、お送りいたしましたポケット。そうです。はい、ちょこちょことあのいろんな小技が入ってるんですけども、そういうちょっとした裏技を使っていただくことによって、より曲に深みとですね、味わいを付け加えることができると思います。はい、 BJ のウクレレ講座でした。また別の動画でお会いしましょう。さようなら。柔らかな日差しに誘われ窓を開けて穏やかな君に寄り添って心は和らぐ。振り返れば過去が見える。立ち止まらずに行こう。
差しに誘われ窓を開けてみる穏やかな君に寄り添う